今日放流されたのは赤貝の稚貝およそ5万個です。毎年この時期に海の資源を増やそうと大阪府が行っています。まだおよそ3センチですが、2年ほどでおよそ8センチに育つ見込みです。赤貝はかつて大阪でも631トンの年間漁獲量がありましたが、その後減少しおよそ10トンにまで落ち込みました。10年ほど前から放流が行われたことで、近年では年間20トンから30トン取れるといいます。大阪の漁業を支えているのかなと。でもっともっとその大阪で美味しいお魚や貝が取れるんやということを全国に知らしめていきたいなというふうには